続いてお送りする曲は、パワーハープス、パワーハープス、パワーハープスという曲ですね。もしかしたら、もしかしたら、もしかしたらという、はい、そういう話の曲です。はい。はい、コリさんの甘いミートに用意してみてください。ハードル上げちゃってくれ。まあなんか、あれなんですよね、なんか小月あるあるみたいなのを喋りましょうかみたいな。そうや、そう、この小月のことをね、みんなそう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 、もうちょっと知ってもらいたいなっていうのをね、小月で、まあ、あの小月の中、あのパンフにも書いてるんですけど、めちゃくちゃストイックっていうね。ああ、そう、それはもう本当ストイック、はい、それは、ね、2枚目のスライドに書いてます。おい、喋るな、喋るな。まあね、あのね、練習がね、すごい真剣で、あ、そうそう、なんか、まあね、みんなこう、割と自己主張の強い人が多いんですけど、まあ練習中で、いや、若葉さんこうやってくださいよって D が言ったり、で、僕が、いや、若葉さんだからこうやってくださいよって言ったり、で、まあ、で、僕は若葉さんちょっと立てずれてますっていうことがあったり、まあ、あとね、あと、正月って、まあ、この感じで、金の月って書いてるんですけど、この正月の正が、まあ、衝撃の正になる、なりがち、なりがち、よく間違われがち、まあ、それはあの最後のスライドです、最後のスライドね、正月さんレシピの、はい、あとは何ですかね、なんでしょうね、まあでも、
ここ4人のコーラスのイントロの和音の練習しすぎてベーパークソ暇っていうのはありがち。2人でなんか全然関係ないスパンがついてうぅぅぅぅそれでなってこう他のコーラスにいやこれめっちゃすごくないって言って言ったらあ、後でやってなるほどすぐね、もうお父さんしたらね、脱線する、ね、小川さんが大それた仮説を立てがち分かった俺この曲はサンバを 5% でいけるどういうことですか？どういうことですか？それは後で出てくる量かそうそうそうあとゴリさんの自転車がパンクしがち練習前に限ってパンクしがち ずっとなんかパンクして直してなかったあとゴリさんの地域はバスが遅れがちいつもねバスが10分遅れましただからギリ電車の時間ギリギリやからいつもちょっと遅れるそうなんだちょいちょい靴履き間違える。あのセンス聞いてみたときは、ちょっと衣装がスーツやのにあのスーツ。あったそれあった。メリカ1回だから。すいませんアロハシャツ着てきて遅れますって。アロハシャツ着てきてあのスーツと2回遅れます。ルータンルーボのワンシーンみたいな。二の矢の前で俺たち待ってたらまず一人困る。見たことあるんです。すごいなんか今から食事するみたいな。あと、正月あるあるで、また全員で正月に行ったことがない。そうです、僕たちのバンド名の由来になった、正月のお好み焼き屋さんがね、ちょっと兄弟を鍛えたところにあるんですよね。はい、めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しいですよね。ただ、僕たち6人ではそこにまだ行ったことがない。そうないです。まず、6人でご飯食べたこと1回しかない。1回だけ、食堂で。食堂で。そうですね。大体俺がいない。そうですね。大体、正月すぐ。そうですね、こんなもんですかね。こんなもんですね。はい。まあ、いろいろ言って、こんな。刺したかもしれないですけど全然2人の無視じゃなかったいやでも、まあ、でもこれ俺らの人格みたいなのが出てきたらいいんじゃない大丈夫か楽しい俺らだったじゃないその可能性もあるじゃあね、次は、これもケルネスっていうバンドの曲で、レオンっていうね、映画の主題歌ですか、うん、になったシェイプオブマイハートという曲をThat's not the shape
僕はもう
もなんか気持ちよく歌って、最初は出たんですよ。俺らは、そう、俺らは歌、めっちゃ良かったんじゃんみたいな、で、ヒートで、なんか前でザワザワしてるし静かな曲やぞみたいなザワザワせんぞ、おい、聖歌歌ってんねんぞ、こっちは聖歌歌ってる時にザワザワし始めるいいだけ出てるな。あとはありますか？いや、そんなもんですね。なんか面白い話だよ。あともなんか正直。あともやばい。精神的に。はいはい。